はい、まめひこチャンネル、朝チャンネルのお時間になりました。まめひこの石田です。こんばんは。はい、いかです。この番組はアディダスの提供で。まあまあいいだろうね。前回もだってさ、もう1回分全部アディダスの話で潰してますから。しかもアディダス、ただアディダスとしては、こんな人が履いてくれてる、あ、履いてるんだっていうことで売れてほしいわけじゃん。なるほど。お前らはそのアディダスって言えば言うほど、ブランド力の低下を招いてるので、むしろアディダス側の方から削除命令が、本当は本田圭佑みたいな人が、こういう人が履いてるアディダスってしたいのに、だからそんな型落ちした、そのなんか 2番手に軽い靴を一番軽くするまで履き潰すアディダスっていう、内臓が臭い人がっていうようなことを言えば言うほどさ、まあでもほら1円ももらってないからいいんじゃない。そうだ、アディダスの提供とか、もう次アディダスって言ったらお前ただじゃおかねえぞっていう、本当になんかアディダスの偉い人か、なんか黒眼鏡かけた人とかからなんかここ出たらお前がみんなアディダスがいたらどうする。じゃあもうその次から俺ありったけのナイキ着てくるから、ね、家中ナイキで来るから大丈夫。はい、さあ、あの前回全く触れてないけど、もう12月なんですって。そうだよ、早いよね。師走ですよ。師走ですね。師走っていうぐらいですからね、世の中みんな最近忙しい、忙しいかな、どうかな。でもさ、今年1年がまずもって忙しかった、最初から忙しいね、なんだかね、それでなんかずっとなんだかよく分かんないけど忙しくて、忙しい、今少し落ち着いてきたところ。いやそんなことない。もう俺店に入ってるの今人足りなくて。そうか、うち人足んないんすよね、本当に。本当に人足んなくて、ね、うち人足んないんす。3カメ全部に言いたい、人足りないから。人足りない。そう、募集してるので。いや、そのぐらいなんか忙しいってどう、今年どうだった。まあなんかさ、今まで何年かラジオやってきて、いつもなんか年の初めは今年どうっつって、で年の終わりは今年どうだったって言うけど、あの俺毎年聞かれてもね、なんか別にいつもどおり。そうでしょ、今年だけど、ほら、あんまりこのテレビっていうかラジオでも、つまびらかにしなかったけど、あの石田達治にとって、今年ってすごく特別な年でしょ。ああそうですね、実は、あ、なんかつまり今までのこのラジオのキャラクターからすると、非常に不自然な1年だったわけですよ、今年。自然な、そうだね。だって、しらーっと結婚して、しらーっと来月子供が生まれるかなんかなんだろ。そうつまりそれってさ、その今までのファンに大きく裏切り、石田達治ファンを裏切るようなね、なんだ。ああ、そうか。わかんないけど、だって、毎年この12月の頃はさ、今年のクリスマスどうすんのって言ったら、そう。達治にどう過ごさせようか的な議論になってたんだよね。達治は常に一人で、あの過ごすクリスマスで、言っちゃうけど、俺クリスマスなんてね、クソくらいって言ってきたし、そう、ね、バレンタインデーなんかクソくらいって言ってきたし、そんなやつらの気が知れねえって言ってるお前が、しらーっと結婚して、しらーっと子供が できるとかっていうことって、もうなんか言ってみれば、あのここで断罪されてるんだよ。はっきり言って話が違うじゃないかと。違いすぎて、もう懺悔してもらいたい。いや、だでも、でもね、あの結婚して子供ができても、今でも僕相変わらずクソくらいだと思ってるし、クリスマスとか。ああ、そうなの。だってこれ子供はいつ頃生まれるんですか。なんなら誕生日のプレゼントが子供かもしれない。あ、でもね、じゃないの、本当になんかクリスマスの可能性あるんですよね。そうでしょ。そのそしたら子供を抱えてクソくれって言えるのか。お前の生まれた日はクソくれ。そうだよ、馬小屋にさ、馬小屋でも、あの S 様が生まれた、 S 様がね、 S キリスト様が生まれた年に生まれたその我が子をクソくらいって言えるかな、ね、この馬小屋気取りがとか言って、だけどそうじゃないの。そうなったらだからもしかして、あのほら、他の人にはね、はい、あ、おめでとうとか、なんかよかったね、石田さんにもやっと長い、あの長いじゃないか、春が来たねとか、あ、散々言われま
ましたよ今年。もう良かったね、見納めだねとかいろいろあったじゃないですかはいはい、ありました、ね、でも俺からしたらバカじゃないっていうかせっかくここまで積み上げてきたキャラクターを要は言ってみれば石田達治っていうブランディングを崩壊させてるわけですよ。それどんなブランド力あるだってこの3年か4年ぐらいかけてお前にね、うんはい、こう積み上げてきた、お前のこのラジオをすごく楽しみにしてた人っていっぱいいると思うんだよね、うん、この僕のブランドそう、だからあ、よかった俺は石田達治よりはマシだっていう、なるほどね、とかね、それはね、申し訳ないとしか言えないそうだよお前、この場をね、石田の分際でそう、この場を借りて結婚とかして、そう、結婚してさ、それでなんか、つまりここにいる石田達治は、うんね、なんかこうもうみんな引いた気持ちですよ。ああ、いやでもね、でもそれ逆に言えば僕はまさに身をもって体験したわけですよこの度、うん、ね、こんなね、うん、人でもこんな内臓が酒臭い人でも、うん、ね、どうなるか分かんないんですよ。ああ、そういうことが、結婚もできることもあると。ね、まさにね1年前のね今はまあ相手の内臓も臭いかもしれないホルモン夫婦っていう。まあ内臓が臭い同士の夫婦からだったら確実に内臓が臭い子供が生まれてくるからホルモンチルドレン、なんかもうホルモンチャイルド、ホルモンベイビーもう俺が住んでる団地がもう塩辛みたいな匂いがする。いやいやいや、そんなことではないにしてもね、うん、まあでもね、本当にね、半年後1年後って何がどうなってるかわからないですよね。いやでもそれはそうなんだよね、やっぱ何がどうなってるかわかんないっていうのは本当にそうで、ね、豆彦だってそうじゃないですか。いやいや本当にそれはそう、ね、だからね、俺ね思うんだけど、うん、まあ今だってさ、はい、宇田川町の店の下が水浸しなんだよ、はい、あ、ね、だからあれ言ってみれば、うん、ベネチアみたいになってるんだよ。よく言えばねよく言えばよく言えばベネチアだけど、そう、悪くはちょっと言えないな。水漏れして、うん、あそこの下にもうすごいんですよ実は、はいはいはい、だから来年1月になったら、うん、あそこ全部半分壊してやり直したって、またね、いやこういうのもさ、これ毎年この時期ってさ、うん、今年どうだったって言って、うんうん、最後の最後にどんでん返しがあって、そう、ほんと毎年そうなの、あるけど、もう今年も3年か4年、うん、その冬の陣みたいのあるじゃないそう、ね、豆彦冬の陣みたいな、うん、はいはい、今年もあるわけよ、もうすでに冬の陣が確定してるからね今年は。いやだからそういうの考えてさ、うん、で映画撮ったりなんかやってるじゃない、うん、そうね、だけどそれでなんで失望しないんですかってよく言われるんだよ。ああもう嫌になっちゃわないのかと。そう、おじちゃんがいなくなったのも冬の陣だったよ ね、 あれも冬、あれこそ冬の陣ですよ。そういうふうなことが ね、うん、あるけど、だけどこれ、ね、時間っていうのを感情に入れれば、ほう、どんなことでも大したことないなと思っちゃうわけよ。時間を感情に入れるってどういうことですか。そうだからみんな今の現状が続くと思うから失望するってあってね、もしかしたらここで、水浸しになったことが、うん、後からすれば、うん、そのいいことだったって思うかもしれない。 あそこでなんか工事してよかったねみたいなことになるかもしれない。もっと大惨事を防げたねとか、 はいはい、あのおじちゃんがいなくなったことで、うん、なんかいいことがあったかもねっていう、あ、まあ、人間万事塞翁が馬ですよ。あ、よく言いますよね、うんうん、だからあれって時間の感情を入れれば、うん、今の現状、今が不幸だと思ってれば、うん、それが不幸かどうかは分かりゃしないよって話でしょ。そうね、ここまで早送りしてみたらその時にどうなってるかっていうこと、ね、そうで、その早送りっていうのはどこまでかって言ったら、うん、死ぬ直前までです。ああ、まあそうだね。で僕はもっと言っちゃうと、うん、死んだ後のことも含めれば分かんないよね。ああまあそうですね。だから、うん、なんだろう、歴史的に見ればさ、うん、本能寺の変で織田信長が明智光秀に殺されたことは、はい、織田信長の人生からすれば、うん、とんでもなく、ね、がっかりしただろうね。がっかりだけど、マジ明智って思うよね。可愛がってたのにマジっていう、そう、うん、明ちゃんマジで、明ちゃん可愛がってここまで育ててきたのに、ね、そうだけど、やっぱりあれはその後江戸時代っていうね、徳川幕府が300年も続く江戸っていうものの布石であったことは間違いないじゃん。いやそうですよね、あそこから、うん、ああなってこうなってああなったそう、うん、だからそれはさ、織田信長としては分かってないけど、まあそうだね、うん、全体で見ればね、あの時織田信長がああやって天下統一してくれたおかげで、うん、その後豊臣秀吉が
ああいう形で天下を取り、うん、そしてそれが徳川家康になってっていうことがさ、そうね、あの連鎖がなかったら、うん、日本全国が一つの国として丸く収まるってことはもうちょっと遅れたかもしれない、ね、そうでしょ、そうするとさ、織田信長は割り送って損したといえば損だけど、まあね、せっかく一人であそこまでやったのに、やったのにそれ全部徳川に持ってかれちゃってるわけだから、うん、そうだね、だけど俺たち歴史の中ではそう見ないよね。まあそうですよ、やっぱり織田信長的に何か新しいことをやる人はパイオニアで、うん、はい、何かこう疎まれて殺されたりすることもあっても、うん、それがあったから次に豊臣が生まれ、うん、徳川家康になったわけで、家康が一番、あ、織田さんがいたから俺があるんだなって思ったと思うよ、うん、だからね、前もなんか言ってたけど、もしかしたらあのパリのカフェみたいに、うん、うちの豆彦の常連さんからゴッホが出てくるかもしれない、うん、いや、そうだからそれは悲しい役だけど今自分の損得なんていうのは、うん、今には分かんないんだよ。いや、まあそうですよね、そう、大体僕らだって、僕らとか豆彦だって、あの時の結局今こうなってねっていうのは3年後とか5年後ぐらいの、ね、周期で出てくるもんね。だから自分の一人の人生の中で織田信長が生まれ、うん、徳川家康になることは無理なんだよな。あ、自分の一人の人生の中では。でもね、でもさ、見方を変えれば、うん、そんなの大事なのは俺なんだから、うん、俺が幸せであって幸せで終わるために、別にね、なんかはグロスで俯瞰で見た絵なんかどうでもいいから、うん、俺の中でちゃんと天下餅食べるとこまで帰結したいと思わないって思うから、うん、こうお前みたいに最初から競争に参加しないっていうやつが生まれるんじゃない。なるほどね、そうだよ。だけど、まあね、今年結婚したり子供が生まれたりっていうことだから、ああ、そうだね、まあ、それが何の始まりなのか分かれしないよ、ね、またどんな乱がお前のそれが天下持ちかどうかっていうのはかなり怪しいとこだからね、うん、そうね、うん、ここからなんか本能寺への道がそうだよ、そのホルモンベイビーがお前の中のどういう意味合いを持つかっていうのは実はこれから分かることだからね。ああ、まあまあそうですね、うん、くれぐれもきつい言い方しないでくださいね、繊細な人だから。どこかで会ったことがあるとすぐに分かった。ただそれがどこで会った誰なのかすぐには分からなかった。加減にしてよ。つぐみはね、